実はね、これね、ペラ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 喋ったんですけどね、 iPhone のメモリーがいっぱいになってポーンと飛んでしまったんですよ。で、もう一回最初から喋り始めっていうことになったんですね。これめんどくさいわ。むちゃむちゃめんどくさいですね、これほんまね。あのたこ焼き食べながらやっててね、たこ焼きの話とかね結構しとったんですけどね、もう同じ話するのねしんどいからやめましょうよ。とにかくね、この iPhone っていうのもね、あの一番安いやつ買うたんですけど、今思ったらこのハイビジョンのね画像でね、こういろいろね動画撮ったりするとすぐ圧迫してね、メモリーを2番目ぐらいのあの32とかいうのことだから良かったような気がしますね。いつも画面真っ黒になってなんか本画面戻されるもんな。悲しいものがありますね。なんかサファリとかやってる時もなんで、パーンと、だからなんかこうメモリーがいっぱいになってそろそろ飛びますよっちゅう、そのそういうインジケーターが欲しいですね。これね、大阪のね、この和泉市っていうところがね、そこからあの和歌山に行くその鍋谷峠っつうのに向かったんですよ、これ。はい、これはね、古い道でね、まあ、のぐねぐねの一車線です。だからあの車はね、とかアルファードとかね、あのエルグランドとかが来るとね、もうあの離合不能みたいなね、細いところですよ。僕はここで練習しましたけどね。まあ、あのでこの日はですね、実はのゴールを目指したのはあの高野山をゴールに設定したんですね。ほんでこれも最短距離で行こうっていう感じでね、この強烈なその峠道、鍋谷峠っていうのをね越えてみたわけなんですね。でね、俺はあのこれ乗ってんのはね、シナのね MCR125 っていうですね、ホンダのねなんかのコピーバイクみたいなやつですけどね。でこの後ろに、近所在住健之助くんが乗って、これが動画を撮っとんのはこれ健之助氏なんですね、これね。でこう先行してるその女子組を追っているという。で女子組はね、近所在住ゆきえさんのエストレアとね、でその後ろにももこさんが乗ってるって感じでね、女タンデムライダー組なんですね。それ今追っかけておりますね、これね。これね、エストレアっていうのもね、実はこれ見た目以上にね、あの低いっていうか低いんですな、とにかく車高が。で最近気がついたのはね、前のタイヤの方がね、後ろのタイヤよりね、あのでかいという、後ろのタイヤがちっちゃいというね、アメリカンと同じような感じなんですね。でこうギューンとこう回り込んでね、その上り坂のね左とか右へとね、ステップがザーッとこう擦れてしまうんですね、この地面にね、低いので。エストリアってさ、安定してるからね、ええんです、平気なんですけどね。てかエストリアってさ、タイどこ？エストリアは川崎が作ったんですね。川崎か。川崎ってつまり、まああの明石のところで作った。それで思い出した、俺ね、そのバイク便をしてる時にね、要するに、ね、川崎の工場にね、なんかこう仕事でよう行きました。ほんだね、川崎の工場っていうのがね、これ巨大なんですよ。でこれがねまたすごいんですな。その川崎の工場の中を走れるのは川崎の単車だけということ。どういうこと？工場の中でかいやんか、だから荷物を届けるのに、工場の敷地内を中を走らなあかん、でかすぎて。でかすぎて。ところがそれが、俺がそのガンマなんかで行くと、はいって門で止められて、俺はそのガンマをその門に置いて、それ巨大な敷地の中をテコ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 歩いて荷物を持って配達せなあかん。KLX に乗ってるね、あのアイシなんかはですね、そのまま入ってダーッと入って届けれるというね。なんでやろな。いやー、まあさ、徹底しとるんでしょうけどね。何差別？まあ、差別ですね。川崎の単車は入っていいとかね。で面白いっちゃ面白いですよ、はっきり言って。あ、俺はガンマだからここに殺されたんだなとかね。愛さんはこう入れたとか。これ今ね、和歌山入ったんですね、県境でね。お、今入ったな。入った入った。
そんなねあのことを思い出しました。今でもやってるんですかね、あの差別待遇ね。まあほんまこれはどうか分からんですけどね、まあ、結局そのあのバイク便やってる時っていうのはほんとあのエピソードがいっぱいあってですね、バイク便やってる時で言うとねこういうのがありましたよと。1993とか4とかね、それはねクリスマスイブの夜ですよ。クリスマスイブこの日ね大阪はね超絶大渋滞ですよ。もうとんでもない渋滞でした。あの阪神高速のねあの環状線がね全く動かなかったというね伝説のねあの大渋滞のねあのイブの夜やったんですけどね、その時に俺は平野におったんですね。夜もう仕事終わりですよ。で仕事夜終わってね、僕らってねそれやっぱ女の子を誘いたいですからね、ちょっと誘ってましたからね、あの用事があったわけですよ。で平野ですよ。ほなね電話かかってくるわけですよ。で「まっちゃん」って「梅田来れる」って「梅田来れる」って「俺帰る言うとるやろ」って「いや梅田来れる」って「いや来れるけどなんでわしやねん」って「近くにおれへんのか」って「いやまっちゃんやねん」って「わかんねん」って「なんでや」と「俺のガンマが真っ赤っかやからなんですな、ね」俺の200ガンマはね、真っ赤、赤一色の真っ赤っか単車なんですよ。そやから、その俺に梅田に来いっていうね、その会社の門が言うわけですよ。何なんだと、これは言ってね、俺ね。俺も平野からね、女の子に会いに行こうとしてんのに。まずいけど、まあ、俺もね、結局その大阪はその超絶大渋滞の中、引き取りに行きましたよ。ほんで、まあ、引き取ったらね、あのこのパリッとしたねこの爽やか好青年みたいなあのネクタイ締めが出てきました。あのホワイトなカラーのやつが。で僕にね直方体の荷物を託しましたよ。忘れもしないクリスマスプレゼントじゃないですか、これ。あのねその青年の考えたのはね、俺をサンタクロースに仕立て上げるってことやったんですよ。そやから真っ赤っかの服を真っ赤っかの単車乗ってるやつじゃないとダメやったんですよ。で俺はその時ヘッジも白やし、色的にはもうパーフェクトなサンタクロースですよ。そういう依頼を受けたもんやから、その会社のやつはですね、俺まっちゃんしかおれへんでということで俺を呼んだんですな、結局。で俺はまあその荷物をもろて、その結局その千里までね、そのあのまあ走ったわけですよ。はい。でまあなかなかいいお家でしたよ。でまあ、ピンポン押してですね、驚き者ですって言ったらお母さんが出てきましたね、うん、でお母さんが出てきたらね、お母さんが、ね、娘さんを呼びに行きました。これバイクビンチのね、そのあのお届け先の本人に渡さんと官僚にならんち掟があってね、だからその送り先が娘さんの名前やから、その娘さんに渡さないとダメなんですな、結局ね。クリスマスイブにね、あのイブの夜を楽しもうとしとったんですけどね、そのお仕事ね、その彼氏のお仕事のせいでですね、まあ、この機械が飛んじゃったわけですよ。で彼氏の考えたのは、この僕が今日あの子と会おうと思ってたけど、その用意してたそのプレゼントをですね、そのバイク便のライダーをサンタクロースとトナカイに仕立ててですね送ろうという、こういう計らいやったんですね、考えやったんですね。まあほんで荷物を渡したらね、その女の子がね全部分かったんでしょう。ボロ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 と思いっきり泣き出してね、嬉し涙ですよ。マジで？ああすごかった。もうならええシーンやったで、なかなか、美しいじゃないですか。もうその頃な、俺なんかもうちょっと汚れた生活してましたからね、すさんだね、バカみたいな。いや俺としては一生懸命やってたつもりですけどね。しかしなかなかいいシーンでしたよ、これ。ほんまこれあったかハートですよ。こういうのがないとね人間やってられませんね。あの二人はその後幸せになったんでしょうかね。これは誰もわからないことですけどね、まあ、できればなんかこうあの幸せな家庭でね、やってていただきたいと思いますけどね、別れてなかったら問題で、別れてるかもしれないですけどね、まあ、大丈夫でしょう。それぐらいの気の利くようなそのことをする男ですから大丈夫じゃないですかね、2人はそのまま行ったと思いますよ。ここはどこですか？
これはだからそのゴールの高野山についてね。あ、高野山なんてあっこか。これを見てあなた分かったんですか今。うん、まあ分かった。あなたなぜその空海とか勉強しなかったんですか。空海とか勉強したけど、空海、まあ、最澄と一緒にお前お船に乗って中国渡ったっしょ、うん、で空海は密教を持って帰ってきて、うん、でこの高野山にねこういうふうにこう山を作ってそのお寺を開いたんですよ。うーん、ここに開いた理由っていうのがね、実はねここにね荷っていうか水銀が出るからっていう説もありますね。うん、水銀工場ですな。うん、まあ弘法大師さんっていうのは本当にねこうものすごい世の男でですね、うん、本当にねこう一つの全山一つがね一つの町になってるというね、すごいところですこれは。でこの奥から高野竜神スカイラインというね、あの走り屋のメッカみたいなところもねありますしね、うん、行ってみられるのがいいんじゃないでしょうかね。この高野山っていうのは一度は行かないとね。ああ行くべきですね、うんうん、これはこれはねなんかねとてもありがたい感じの偉いその構想っていうんですかね、あんま詳しくないんですよ。こっちの方は詳しいんですけど、ね、これ NS1 でね走り屋仕様ですよ。これ峠仕様でねスカッとねエンジンが小さくていいですね、軽い感じで、うん、これエストレアね。このエストレアっていうのもねなんか鉄の塊でね、もう泥除けもフェンダーもねもうフレームもとにかく何かに回れば何か何までこの土鉄でね、そう思ったるい単車ですけど、あのどっしり安定してね単車を買ったっていう感じがするんですよこれ。うん、で所有欲っつうかね、ほんとね俺のオートバイってこう言えるようなね温かみもあるしね、いい単車ですね。うん、ねこのこれねこの雪城はねとにかく脱出速度がねシャーッと速く気持ちのいい女ですねこれね。うん、だらだら走らずにねメリハリのある走りをしてね上手な人ですよ、終わりましたねこれね今回も無事に。そうですね、あの今日3月12日あの 3.11 のね本当にね苦しんで亡くなられた方、若くして命をその失われた方、ご冥福をお祈りいたします。お祈りいたします。本当に祈らせていただきます。阪神大震災でね苦しい目をした僕としては余計思っとるつもりです。